かなりプレミアを持ってて、形とか色とかそういうのもですね、どんどん毎年オープンと同時に売却済みっていうのがついたんですよね。日本小品盆栽组合的理事长，由他来特别介绍一下这一届的雅风展。皆さんこんにちは、私はこの画風展という商品盆栽展を主催してます、全日本商品盆栽協会の理事長をしております増見智弘と言います。もう約、ね半世紀近くなるんですけれども、日本で、一番この商品盆栽の一番大きい一番、レベルの高い展示会、になっております。これが今年一番いい賞、内閣総理大臣。この展示の見どころとしては、こうどっしりとした黒松、艶やかな見物の金図、また小枝の楓、シャリの激しい心拍などが見どころで、もうものすごく良いバランスの上に成り立っています。この盆栽の鉢も一つ一つがかなりプレミアを持ってて、高いものを使っており、またこういう食下に置く台もそれに合わせて流れに合わせて使っております。こちらはですね、現代小鉢作家展といいまして、そういう商品盆栽用のですね、小さな鉢を作っている方々が、我こそはというね、自分の作品をこう披露する、展示会のコーナーになってます。でこちらはもう17回目なので、17年前から始まりまして、作風といいますかね、その、形とか色とかそういうのもですね、どんどん毎年、面白い新しいものがこう増えてきてます。で中にはもう、海外の方、台湾と
かアメリカとかですね、あとイタリア、結構いろんな国のそういう作家さんが応募してきてるというような今状態で大変盛り上がってます。一流の商品が展示して、商売やってます。びっくりしました。3年目になるんですけど、でやっぱり商品盆栽もいいものがね、なかなか出てこないので販売で、でこういうのをやれば皆さんが出して協力してくれるということで、一品展というのを今やってます。で今日朝ですね、あの値段を発表して、オープンと同時にこの売約済みっていうのがついたんですよね。心拍ね、普通どこでもなかなかないんですけど、去年の12月ぐらいから流れてるんですけど、でも値段は一切公表してなかったんですよ。今日10時に公表したと同時にもうすぐ売れたんですけど、葉っぱの長さがねバラバラになるんですよ。多分これはね綺麗に揃ってますよね、葉っぱはね。揃え方が難しいですね。あと心拍と違って、心拍はこういうシャリですね、こういうのをちょっと細工できるんですけど、黒松は古さというのはもう買えないですから、もう持っていくらですから ね。この商品盆栽というのはなかなかこうサイズがあって、この小さい中に、魅力のあることをやるんですよね。是日本盆栽，小品盆栽。16万円。